それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、これから大きく変わることについて見ていきます。よろしくお願いします。1番をお選びいただいた方、こちらはクリスタルの盾という選択肢のカードです。はい、ではタロットカードを展開していきます。ではまずこちらで見ていきます。カードはドリーマーフールのカードとソードのキング、そしてソードの10、ムーン、月のカードとサマーのプリンスはカップのナイトです。そして5番資材のカード、あとはこちらアドバイスカードで1枚伏せています。何が変わっていくのか、まずはその恋の予感っていうのが一つ入ってきます。愛の告白を受けたり、デートのお誘い、好きな人と仲良くなる、新しい出会いっていうのが入ってきます。今は恋愛にあまり興味がないんですっていう方は、恋愛ではなくてあなたの喜び事かもしれません。心躍るような出来事に出会える予感、向こうからやってくるっていう感じです。そうですね、今お仕事をとても邁進しています。仕事夢中なんですっていう方は、お仕事に対して新しいお誘いを受けたり、スカウトを受けたりとか、うちの企業どうですかみたいな感じで良いお誘いをもらえたりとか、あとはですね、自分が今趣味で始めていることが副業になったりだとか、または自分が喜び事なのでこれやってて楽しいって思うことがどんどんと拡大していくような感じがしますね。それがあなたが今お友達と一緒にライブ行くのにハマっていますだったら、その何回も友達とライブに行って楽しい思い出をたくさん作れるとか、喜び事が舞い込んでくるっていうのが入ってきています。そしてあと次です。次の注目ポイントは、もうすでにあなたはあなたの道を歩み始めているということですね。もうすでに変化は起きています。今現在です。はい。ということで、何かあなたが今新しく始めようとしていたりとか、もうすでに始めているよっていう方もいると思います。また自分らしい道を歩みたいっていうふうに強く願っている方もいるんじゃないかなと思うんですね。もっと解放されたい、このしがらみから抜けて自分の道を歩んでいきたいんだっていう方は、その通りに進んでいかれると思います。ただその自分が新しい道を歩んでいくためにはきっと苦労もあるだろうと、それも感じながらも、でもやっぱり自分の信じる道を行きたいんだっていうふうに強く願っている方が多いように思います。そしてそれを助けというか、さらに気持ちが盛り上がるような、そんな嬉しい出来事もやってくるので、ますます自分らしくいられるというか、自分らしい道を歩んできてよかったっていうふうに思えるような変わることですね。1番は喜び事が舞い込んでくることで、2番目はあなたが新しい道を歩みたい、もしくはもうすでに歩んでいるか、どちらかすでに始まっているよっていうことです。あとは細かいところを補足オラクルカードもらっていきながら見ていこうと思います。こちらですね。そうですね。あなたの中でも、もし一人で歩んでいくとするんだったら、自分一人の道を自分らしく歩んでいきたいと思うのであれば、ここですね、司祭専門家の意見が必要だっていうふうに考えている方もいるかもしれない。例えばお仕事で独立したい、だからその税理士さんに相談しようとか、独立するために新しい知識を身につけるために先人の意見を聞こうだったりとか、誰かに相談しようっていうことを考えているかもしれません。自分らしくいられるためにっていうことで、ご家族もしくは専門家、プロの方、先輩とか、その道のプロの人に尋ねる、教えをもらうっていうことも考えられますね。そして突き進んでいくっていう流れです。で、そしてやっぱり自分らしくやってみてよかったなって思えるような冬時の春を迎えます。なので中には人によっては、長い道のりだったって、今まで自分らしく振る舞うっていうことを蓋してきて我慢して、この期間が長かった、
ずっと何年も我慢し続けてきて、でもここで自分らしさっていうのを発揮して、長い冬が明けて春がやってきたっていう、その春をね感じるっていう風な、そんな流れです。または新しい始まりをスタートさせて、困難もあったんだって、その中で始めた後にその困難を乗り越えて、やっと光が見えてきたぞっていう、そういう流れですね。いずれにしてもあなたのこの苦労や頑張りは報われるんだっていうことです。あなたが自分で決めて自分で動いたからだよっていう風に入ってきています。だからどうか迷いは手放して、今決めていくことを決めていきましょう。一人で決めづらかったら助けになってくれる人もいますよっていう、そういう流れになっています。ではカードもらっていきましょう。トランプです。ラッキーナンバーです。11番です。11なので11のつく日時、参考にしてください。そしてこれはエレメンタルというカードとラクシュミのカードです。ラクシュミは豊かさとか美を司る女神なんです。あなたに豊かさがもたらされるよっていうことが言われています。何が変わるんですかっていうことの補足なので、豊かさがもたらされるよっていうことと、あなたがこれから自分で決めて動いていく行動力も身につくよっていうことが言われています。なかなか迷っていて長年動けなかったっていうことに対して、はっきりと自分は決めて動いていくんですっていう風な流れを作るんだっていう、そういう流れになっていますね。で、加えてここが大きいです。喜び事も加えてやってくる。人によってはそれは恋愛的要素かもしれないし、そうではなくて自分の喜び事なので、そうですね、お金のことだったりとか幸運とか、自分が仕事に対しての目標達成とか、それかもしれません。今のあなたにとって嬉しいことが訪れるっていうことですね。ここから見ていきましょう。そうですね、ここから大きく変わること、それは自信を持って自分の感覚を信じて進めるようになることです。今のあなたは心の奥に、自分はもっとできる気がするとか、何か大きなものに導かれているような気がするなど、そんな風に感じる瞬間があるのではないでしょうか。でもこれまではその感覚を表に出すことは少し不安があったのかもしれません。気のせいかも、どうせうまくいかないかも、そんな風に自分の直感や思いを信じきれずに立ち止まっていたこともあったでしょう。しかしこれからのあなたは違います。あなたの中に眠っていた本来の感受性や自然とのつながり、目に見えないものを感じ取る力がどんどん目を覚まし始めます。夢の中で得たひらめき、小さな偶然の重なり、ふとした時に感じる違和感や心地よさ、それら全部未来へ進むためのヒントだったと気がつくようになるのです。そしてこれまでコツコツと努力を重ねてきたあなたの姿を宇宙もちゃんと見ていました。この女神ラクシュミ、このカードからは、あなたの愛や思いやり、誰にも見せずに続けてきた頑張りを称えています。このカードが、ラクシュミが、あなたはもう受け取る準備ができている。そう言って金銭的な豊かさ、美しさ、喜び、愛、そして安らぎ、いろんな形で恵みをもたらそうとしています。恵みを受け取ってください。あなたが私なんてって思っていた部分は、実はとても美しい才能だったんです。これからはその才能を信じていきましょう。自分の選択に自信を持って行動すること、不安になっても目に見えないサポートがそばにあることを思い出すこと、そうすればどんな壁もあなたの前ではすっと道を開いてくれるようになります。サポートがあるよ、目に見える形での存在かもしれないと思いますね。もしくは目に見えない存在に守られているか、お導きがあってあなたは自分の道を切り開いていけるよ、または背中を押してくれる心強いサポーターが近くにいると思います。不安を打ち消して進んでいくとき、変化するときです。長い冬は終わりました。もう春を迎えるときです。あなたの人生が少しずつ確かな手応えを持って動き出します。その変化をどうぞ楽しみにしていてください。あなたは今、運命の追い風の中にいます。そうしてそれをつかむ力があなたにはもうすでに宿っているのです。はい、ということで、
このラクシュミね、豊かさをもたらす女神のカードが出てきていたので、そしてこのサマーのプリンスもそうなんですが、ロマンチックな出来事、またはドラマティックなこと、ギフト、嬉しいこと、豊かさっていうのがもたらされるんじゃないかっていうのが出てきています、ね、恋愛かもしれませんしね、あなたにとっての豊かさです。そしてじゃあ変わっていったあなたはどうなるのって変容したあなたについて、こちらの2枚からメッセージをもらっていこうと思います。まずはタロットです。タロットはハーミットのカードです。より賢く知恵を授かってあなたは導かれてより自分らしく歩む、そして経験値を積むんですね。そしてもっと自分らしく生きれる、もっと豊かな道を選び取っていく賢さとか経験を積んで、その雪解けの後ですね、春を迎えたあなたはより一層成長しているでしょう。はい、そしてこちらがオベリスク・クォーツです。ハートの奥にある願望を現実へということで、これからのあなたは心の奥にしまっていた本当の願いが現実になっていきます。ふとした瞬間に浮かぶこうなったらいいなという思いやアイディア、それはあなたの中にずっとあった大切な種。これからその種が芽を出して動き出していきます。以前は怖くて踏み出せなかったことも、今のあなただったら一歩ずつ進んでいけます。本を読んだり、人に相談したり、ほんの小さな行動が大きな未来を連れてきてくれます。たとえ過去にうまくいかなかったことがあっても、もう今は同じではありません。あなたは成長し、経験を力に変えられる人だからです。変容したあなたは自分の思いを信じて人生を自分の手で動かせる人になっていきます。大丈夫。あなたの願いはちゃんとあなたのところに向かってきています。まずは一歩、小さなチャレンジから始めてみてください。未来はもう動き出しています。オベリスク・クォーツ。心の奥底にある願望を現実化させていくというメッセージです。願望成就ですね。やりたかったこと、前までずっとやりたかった、叶えたかったことっていうのが、もうね、それを実現化へ向けて行動へ起こしていく時がやってきてるんですよっていう、そういうメッセージです。またあなたにはそれだけ乗り越えていける力や経験値、そして周りの人に助けを求めるその力もね、持っていますから、ぜひ周りの人の協力を得て進めてみてください。ではルノルマンやオラクルカードなどを出して最後にメッセージをもらっていこうと思います。何か気をつけるところありますかとか、あとはよりこの自分らしい道を歩んでいくためにどういうことをしていけばいいのかっていうヒントになるようなメッセージをもらっていこうと思います。まずはルノルマンです。お家です。一番自分らしくいられる場所。手足を伸ばして大あくびしても大丈夫。リラックスを表すカードですね。オラクルからも1枚もらっていきましょう。リラックスできる居場所ですね。場所を表しているので、居心地のいい空間、今もあるかもしれません。またはそれを求めているっていう方はそれが見つかる。あ、ここが自分のいるべき場所なんだって、もうすでにあるっていう方はそれを大切に、これも安心っていうカードですね。はい、ピースオブマインド、心がすごく安心するんだって。だから今まで本当に苦労してきた、苦労を重ねて耐えてきたりとか我慢したりとかこらえてきた、努力続けてきた、それがようやくもう自分らしくいていいんだとか、自分の思う通りに誰からも評価されない、自分で自分のことを認めてあげるんだって、そういう自分に出会える、またはそのような世界に自分で足を踏み入れるんだって、もう誰の目線も気にしないって、ありのままの自分でスタートさせていくんだって、そういうことですね。安心が2枚出てきました。自分らしくいられる、それつまり安心、そういうね、住まいを手に入れるのかもしれません。場
場所ですよね。本当に建物じゃなくて心の居場所を見つけるとか、ありのままの自分でいられるような居場所を見つけるのかなと思います。そしてこちら1枚ですね。デビルのカードです。悪魔のカードですね。そして何に気をつけたらいいのですかって言ったら、この安心2枚にこの誘惑悪魔っていうカードが出てきた。ちょっとドキドキすることとか、あなたがどっぷりと沼ってしまうようなことがあるかもしれません。リラックスしすぎてついついね、現実から目をそらしてしまったりとか、まあいっかって済ませてしまっていたこと、これらにきっちりとそうじゃないんだよって、やることはしっかりとやって、くつろぐときはくつろぐんだっていうメリハリをつけることっていうのがこのカードからのメッセージです。はい、で安心する場所を手に入れた後もメリハリをつける生活を続けていきましょうって、そういうメッセージですね。そうしたらあなたがその沼ってしまってそこから抜け出せないということにならずに、メリハリついた生活を続けていけます。なぜだったらあなたには願望を達成させたい、現実化したい願いがある、私はこうなっていきたいんだっていう願いがあるからですよねって。なので誘惑に負けずに自分の願望成就へ向けて進んでいくんです。そしていずれ安心できる居心地のいい場所をあなたは手に入れる。どんな誘惑にも負けないよっていう風に思っていてくださいって。時々ね、その誘惑っていうのは手に入れた後の誘惑だけではなくて、目標に向かって取り組んでいる最中に足を取られるようなことがあるかもしれない。そういう時にもアリとキリギリスのようにアリさんのようにコツコツと頑張り続けることっていうのを意識して、そしたら願望成就へ向かってあなたは確実に進んでいるんだって、その確実さを求めていきましょう。そういうメッセージでもあります。ではお選びいただいたオラクルカード、こちらからメッセージをもらっていきましょう。これはクリスタルの盾というカードです。これね、その安心できる場所とあなた自身の強さを手に入れるっていうね、そういうメッセージなんですよ。安心が今回キーワード、1番さんのキーワードですね。でその冒頭にもお伝えした嬉しい喜び事がまず舞い込んできて変化の一つとなる。でもう2つ目の変化は、あなたが新しい自分らしさを発揮できる道を選んで進んでいくということです。加えて安心っていうのが入ってきました。これからのあなたは人や場所に振り回されることが少なくなって、ここが私の居場所と思える空間や人間関係が育っていきます。自分の心を守るバリアができます。これですね。ですので自分の言葉に過敏になりすぎなくなったり、前よりも自然体で笑える日が増えていくでしょう。変わったあなたは無理せずすごく芯のある人に、そしてあなたの周りには優しい空気が広がっていきます。守られていると感じた時、あなたは本当の強さを取り戻すでしょう。この美しいクリスタルの盾があなたを守ってくれます。その時に守られているっていうね、一人で頑張りすぎなくてもいいんだっていう風に感じた時に、あなたの強さはより一層美しく強く輝いていきます。あとは唯一無二のパートナーのようなね、存在に出会えるかもしれません。教えてくれる人かもしれませんし、一緒にね過ごすお相手かもしれませんしね、恋愛相手かもしれませんし、またこの親友とかベストフレンドとか気持ちを通い合わせられるようなパートナーですね。ビジネスパートナーでもそうなんですが、一生の付き合いになるんじゃないかっていうね、そういう出会いもあるかもしれません。はい、いろんな人のご縁がありそう。その大事だなと思うご縁と、あなたがずっとねお付き合いをしていくような、そんな流れにもなっていきそうです。今回はこれから大きく変わることについて見てきました。1番さん、テーマとしては喜び事が舞い込んでくる、そして新しいスタートを切る、我慢していたことから抜け出しても自分らしさを取り戻す時、加えて安心感を手に入れる、これらがキーワードとなっていました。これからのあなたの進んでいく道がより良い道となっていきますように応援しています。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あなたがこれから大きく変わること、
そして変容したあなたどうなっていくというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。どんなことが訪れていくのか見ていきましょう。こちら2番をお選びいただいた方、選択肢のカードは願いを叶える紙飛行機という選択肢です。早速タロットカード展開していきます。はい、それでは見ていきます。2番をお選びいただいた方、すごく辛いとか苦しいとか激変の中にいた、今まで辛かったっていうのがすごく伝わってきます。長い冬を過ごした、時には人に助けを求めた、それが断られたこともあった、苦しい思いをした、協力を得られなかったようなこともあった、一人で思い悩んでいろいろと考えながらも模索し続けた日々だった。大きな衝撃もあって、それで揺れてしまうような、不安になってしまったり心配してしまったり、先のことを考えると動かない方がいいんじゃないか、今は耐えるべきなんじゃないかっていうふうに動けなかった、そのことに対する後悔だったりとか不安、もうこれ以上ね大きなことにしたくない、揉めたくないとか揺れたくない、自分の心を安定させたい、辛い思いはしたくないっていうね、そういうね、もう辛さから抜けたいんだって、変わりたいんですっていう、そういう強い願いが入ってきます。今の私の願いはもう良い方向へ変わることなんです。それがすごく入ってきます。生活面、お金のこと、体のこと、それも全てね苦しかった、信用できる相手にも裏切られた、そういう方もいるかもしれません。そこから早く抜け出して、自分は安定した日々を送っていきたい、健やかに過ごしていきたいんです。もうね、寒いところじゃなくて暖かいところで、そして満足に眠ることができる、そして自分の美味しいものを食べる、食事で満たされて温かいスープを飲んで温かさを取り戻し、明かりを灯して夜不安なことなく眠る、暗闇じゃない明るいところ、そういうのがもうどんどん入ってくるんですよね。そしてカードたちは告げています。あなたに、もうね、あなたが苦しむことはないんだって。そしてあなたはこれからとっても大きな光を受け取ることがあります。これがあなたが受け取るものなんですね。ここに出しているカードが、ここにスターのカードが入っている。で、加えてカードはハーミット、これがワンドのエース、ペンタクル5番、これがタワーのカードで、そしてソードの10のカード。このあなたが受け取るものは大きな星、希望、光なんですよって。あなたが一人で悩んできたこと、そこからガラッと変わっていきます。本当に欲しかったものが目の前にやってくる、まるで奇跡かのように。そしてあなたの中の気持ちが明るい気持ちになっていく、温かい気持ち、魔法に包まれたかのような、そんな奇跡が待っているよ。この周りのカード、かなり苦しいカードなんじゃないかなっていうふうに私は感じています。ペンタクル5番やソードの10、タワーのカード、ハーミット、考えすぎて神経質になってしまったこともあった。また自分が衝動的にカッとなって動いてしまったこともあった。今思えば後悔している。またはね、それらを周りの人から受けたってこともあるかもしれないですよね。怒りをぶつけられたとか、信じていた人がなんか不信感をね感じるようになってしまったとか、そんな周りの状況で自分自身どうなっていくんだろう、どうしたらいいんだろうって、もう嫌だって思ってること、それがすごく強く出てきているんですね。気軽にね、私どうなっていくんだろうっていう風にフラッと見たっていうよりは、本当に変わりたいことがあるんだっていうことでこの動画をご覧いただいてるんじゃないかなという風にすごく感じました。これからどうなっていくのか、レノルマンで見ていきます。ヒントになるようなことを見ていきましょう。何枚か2番3出していこうと思います。はい、
花束のカードですね。近未来、やっぱり受け取る喜び、すごくキラキラしたものっていうのがあると思いますね。もう入ってきています。その他にもカードを展開していきながら見ていきますが、まず今のあなたっていうところに無知のカードが入っているんですね。せかさないで頑張ってるのに足りないっていうことで、あなた自身がせかされていたり、誰かに責められているような日々を送っている、または誰かに対して自分が訴えたい、主張したいことがある、どちらかかなと思います。かなりこの激しいカードが入ってきています。強いカードですね。誰かに何か強く言いたい、逆に強く言われた、どっちかっていうような今のあなたを表すカードです。何かはっきりと言いたいとか言われたとか、そういうことがここで入ってきています。喧嘩とか対立っていうのもあるかもしれませんね。これは過去を表しています。そしてこれが周囲の状況を表しています。紳士のカードが出るということは、好きなお相手が一番第一候補かなと思います。で、今恋愛していないとか好きな人いないっていう方は、あとはこれ対人関係ですね。人物のカードなので、あなたにとってこの強く言った言われるに関わるような人がいたんじゃないかなと思いますね。そしてこの、紳士なので男の人とかっていうふうにも書かれているんですが、または恋愛対象の方だったりとか、恋愛対象じゃなくて同じ同性なんだけど男の人、上司に強く言われたとか、そういうこともあるかもしれない。なので自分は思うように遠くへ行くことができなかった、苦しかった、すごく辛かった。でもここではないどこかに、そして自分のためにこれからやっていきたいっていうふうに思っている。これがあなたが今乗り越えたいと思っていることです。船、自由に旅に出ていきたい、スタートさせていきたい。できれば自分らしくマイペースに、そして安定した方向性で、時には後悔していて海を渡っていてね、嵐になることもあるし、お天気のいい日もあるだろう。そんないろんな天候の中、自分は海を渡って大航海へ行きたいんだって、それを阻めているものがこれらだったんじゃないかなと思うんです。自分自身に厳しくしすぎていたっていうこともそうかもしれないです。頑張ってるのに足りない足りないって自分で思っていたとか、または言われていたとかね、まだまだそれじゃダメだよって誰かに言われたりとかいうような人がいた。またはこの人がいるから自分の思うようなスタートが切れないとか、そういうね人物がいたのかもしれません。ここ入ってきていますね。でその後ね、じゃああなたがこの船で航海に出た後ってどうなるのっていう近未来にブーケのカードなんですね。そしてあなたが受け取ること、これから変わることもスターのカードで、スターは希望を表しています。もうね、辛いところから抜け出してね、あなたが受け取るんですよって。あなたに差し出されるキラキラしたもの、嬉しくて楽しくて素敵なものです。これをあなたが受け取るんです。遠慮しないで受け取ってください。そういうメッセージがね入ってきています。あとはあなたがこれらからもう切り離して自分自身がもう飛び立っていくんだって、春を目指していくんだっていうところですね。花開かせていくんだってことですね。今まで自分の才能に目をつぶっていて、どうせねこれは収益にならないからとか、収入として生活としてね成り立っていかないからっていうことで才能を押し込めてきたのかもしれない。本当は私はこういうことで活躍していきたいんだって、例えば歌でやっていきたいんだとか、ダンスをね自分は披露していきたいんだとか、自分の自己表現っていうところに関わってくるかもしれません。または金銭面ですね。どうしてもやりたいことがあるんだけど、それって本当に生活できるのとか、例えば家族を守るためにやっていけるのとかって、そういうところがネックになってしまって思うように動けなかったとか、そこからもう自由になるんですよね。自由になりたいっていうのが入ってきています。そしてそのチャンスもやってきます。じゃあそういうチャンスって具体的にどういうものなんですかっていうことで、そうですね、それはこちらのオラクルから補足でもらっていこうと思います。こちらですね。まずはラッキーナンバーです。ラッキーナンバーは6ですね。はい、6です。6のつく日時を参考にしてください。もう自分が新しいね世界へ行くんだっていう風に、今まであなたを
揺らしていた不安とかもあったと思います。あと立ちふさがっていた障害とか、それらをもう乗り越えるんですよっていうことですね。そしてこちらのカードも見ていきましょう。こちらのカードはプラティアハーラという感覚を、示しているカード。そしてこちらが聖なる洞窟です。はい、なんかね、洞窟を抜けて聖なる輝きの場所へ。こちらもね、感覚を取り戻すとか感覚に携わるカードです。これから大きく変わること、それは心の静けさと本当の強さを取り戻すことです。あなたは最近気がつかないうちに疲れていたり、または感情が揺れやすくなっていたのではないでしょうか。誰かに何か言われたとか、自分でこうしなきゃいけないとか、自分はダメだからもっと頑張んなきゃいけないとかっていうふうに思っていたのではないのかなと思いました。毎日いろんな情報に揺れて、周りの人に合わせたり、自分をちょっと後回しにしたり、そんな風に頑張ってきたあなたに、今優しい変化の時が訪れています。これからのあなたは、外に向けていたエネルギーを少し自分の内側、心の中に戻して、静かに心を整えていくようになります。一人の時間が心地よく感じられたり、昔の思い出の中に大切なヒントを見つけたり、何でもない日常の中にほっとできる温かさや癒しの力があることに気がつくようになるでしょう。また、昔の夢とか、昔やりたかったこと、昔ハマっていたこととかにヒントが眠っている可能性があります。そういえば昔ね、私の夢って小説家になることだった。今だったら文章を書けるんじゃないか。一人の時間に没頭して文を書き始める。それも開運アクションの一つです。昔ね、挑戦して挫折したことにもう一度取り組んでみるとき、またそのチャンスも訪れます。そのあなたが気がついた瞬間、過去からヒントをもらったりとか、今何か気がついてやってみようっていうふうに思ったのが、それは内側から、あなたの心の中からの再スタートの合図です。この神聖な洞窟、これはつまりあなたの心の奥に入ってゆっくりと自分を癒し、そして不要になった執着や刺激、嫌なものを手放していく時期に入っているよということです。それがこの聖なる洞窟からのメッセージ。好きだったものが急に物足りなくなることがあるかもしれません。でもそれはあなたの感覚が繊細になっていて、本当に必要なものだけを受け取ろうとしている証です。例えばチョコレートやスマホ、賑やかな場所、今までは元気をもらえていたそれらがちょっと違って感じてきたのなら、それは自然な流れです。今まで当たり前だと思って、またはね、自分でよしとかいいなと思って続けていたことが、なんか最近になってこれって本当に必要かなっていうふうにハテナマークがついた時がサインです。それはもう手放していいんだよっていうサイン。そしていろんなものを整理して静けさを取り戻した中で、あなたの中に本当の強さが育っていきます。それは誰にも見えないところで静かに咲く花のように穏やかで、とても美しい力です。また忘れていた思い出や誰かからもらった優しい言葉が今になってあなたの心を支えてくれることもあるでしょう。過去は過ぎたものではなく、今のあなたに贈られた宝物でもあるのです。変わるのはもっと刺激的な毎日ではなくて、もっと安心できるあなた自身。静けさの中であなたはもっと自分を好きになっていくでしょう。そしてその優しさがこれから出会う人や未来の出来事を穏やかに輝かせていくのです。はい、こんな感覚を取り戻すっていうことで、不要なものを手放すってことなんです。疑問、あれなんでこのアプリ持ってるんだっけとか、最近使ってないよなとかっていうふうに疑問に思ったら、それはあなたに新しいことが始まっていくよっていうふうに教えてきてくれてるサインです。疑問に思ったものを手放して、そして新しいチャンスをつかんでいきましょう。それらがね、導いてくれています。そしてこのね、嬉しい変化、キラキラして嬉しいもの、希望に満ち溢れたものっていうのがあなたが受け取る変化です。全く違うんですよね。ガラッと変わります。モチベーションが高まる。そしてどんな困難も自分のすべてね、経験と学びだったんだって、無駄ではなかった。確かに
辛い思いをしたけど嫌だなって思った、変えたいと思ったけど変わった後はあれも一つの経験だったんだっていうふうに思えるようになるっていうふうにね言われているんですね。ぜひねこのキラキラしたギフト受け取ってください。びっくりするぐらいのキラキラして眩しいもの、まさか夢だと思っていた、自分の趣味が仕事になるなんてとか、憧れの人と友達になれるなんてみたいなね、そういう流れになっていきます。願っていたお仕事に就けるなんてとかね、自分で変えたいと思っている、あなたが今変えたいと思っているものは何でしょうか。何か人物ですね、障害になるような方がいて、その人と喧嘩を繰り返していたんだけど、やっと自分らしく進めるようになるが多分ね一番の軸になって入ってるんじゃないかなと思います。では変わっていったあなた、それはどんなあなたなのっていうところで見ていこうと思います。それがこちらの2枚からですね。まずはタロット見ていきましょう。ウィンター、ソードの3番です。痛みを手放す。そしてカテドラルクォーツ、さああなたの出番ですということで、あなたの番がやってきてますよっていうこと、あとは補足でカードを引かせていただこうと思います。大アルカナ22枚のタロットから1枚テーマ、これからのあなたのテーマってどんなテーマですかっていうのを1枚もらっていきます。こちらですね。マジシャンのカードです。何でもできるようになるとか、頭が冴える、なんか悩みすぎていてわけわかんないとかね、ぐちゃぐちゃするとか感情がまとまらないっていう方はすっきりとまとまると思います。そしてオラクルも1枚。そして例えば今の本業と副業を同時に始められるとか、収入源が増えるだったり、自分の趣味がお仕事になることだったり、あなたがやりたいと思ったこと叶っていく可能性が高まっていくよっていうことも言われています。マジシャンはね、可能性を実現化させる、完成っていうカードも入ってきました。これからのあなた、完成へ向けて、もうね自分は足りないんじゃないかっていうふうに思わない自分になるし、あと夢が叶う、願望成就、なぜだったらここに希望を表すスター、これがあなたが与えられる変化なんですよね。周りの人たちがもたらしてくれるものだったりとか、運勢そのものがあなたにもたらしてくれるものに希望と花束のカードが入っているので、これも近未来で出していたので、このキラキラした素敵なものをあなたは受け取るんだよっていうことです。遠い遠い遥か先のことなんだろうなって思っていたものがもう目の前に来てるんだっていうこと、完成されるよ。今までの辛かったことっていうのが温かいものへと溶けてね変わっていくから、どうかこの溶けるところまでゆっくりとそれを見つめてって、手放す時も優しく穏やかに手放せるように気持ちは整えられていくし、そしてここに春の始まりを表すワンドのエースのカードが入ってきています。あなたはこれから新しい気持ちで物事をスタートさせていく、自分の人生をスタートさせていくんだ、今からだよっていう風に言われてるんです。今までの頑張りももちろん糧となってあなたを応援してくれます。そしてあなたの出番がやってきています。これからのあなた、変わったあなたはどうなるのか、受け取る力がぐんと高まってチャンスが次々と舞い込んできます。素晴らしい。はい、そして今まで私には無理かもと思っていたことがある日ふと目の前に現れるかもしれません。それは洋服やプレゼントかもしれませんし、素敵な出会いや意外なお誘いかもしれません。私なんかにと思っても遠慮せずに手を伸ばしてください。そのギフトはあなたが変わったからこそちゃんと届いたものなのです。これからのあなたはもっと素直に欲しいと言ってもいいし、もっと堂々とありがとうと受け取ってもいい。遠慮しなくていい。それがあなたの魅力をさらに輝かせて周りも明るくしていきます。変容したあなたは与える人から受け取ることができる人に変わります。その姿はとっても美しく堂々としていて、人の心を引きつける力があるでしょう。素晴らしいですね。
あなたにふさわしい幸せが今次々と近づいてきています。遠慮しないで素直にありがとうと受け取ってください。あなたはそれを手にする準備ができています。さあ、深呼吸をして整えましょう。もう間もなくですよ。では、お選びいただいたオラクルカードからもメッセージをもらっていきましょう。冒頭にお伝えしました願いを叶える紙飛行機というね、こちら絵柄です。自由な気持ちで夢を叶える力を手に入れましょう。今のあなたはもしかしたら本当にしたいことにまだ少し遠慮しているのかもしれません。しかしこれからのあなたはもっと軽やかに、そして自由に夢に向かって動けるようになります。自分の中にあったこうなれたらいいなという理想が空に飛んでいく紙飛行機みたいに現実になっていく、そんな流れに乗っていくでしょう。変わったあなたは自分の思いを信じられる人になります。そして思い切って進んだその先に素敵なご褒美が待っています。幸せな風に乗るためにはまず翼を広げることです。勇気は幸せの風を呼びます。勇気を出してみて、そして流れに乗ってみて、軽やかにねっていうね、そういうカードでもあります。感覚が取り戻される時です。そして今まで遠慮していたこのね、願い、理想、こうなったらいいなっていうことを受け取りましょう。もう受け取っていいんですよっていうことですね。そしてこれからの才能開花っていうねカードも出ているので、やりたかったことがお仕事につながるとか、夢実現するとか、それが喜び事、恋愛として現れる可能性もありますね。ワンドのエースも出てきているので、今まで辛かった人間関係、対人関係、この人っていうのがわだかまりが解けるとか、またこの束縛とかしがらみから抜けて自分らしさを取り戻し、さあ自分の番だっていう時がやってくる、そういう流れになってきます。2番さん、これから大きく変わること、まず一つは自分がすごく辛かったんだっていうこと、そこから整え始めることによって大きなギフト、ここですね、を手にするっていうことが入ってきています。痛みが解ける、揺らぎが落ち着く、厳しさが和らいでいく、進みたい方向へ自分らしく進めるようになる、これが変わることです。変わったあなたはこれからさらに夢を叶える力を手に入れます。そういうことが言われていました。今回はこれから大きく変わること、変容したあなたはどうなるというのをテーマに見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回のテーマはこれから大きく変わること、変容したあなたはどうなっていくというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。こちら3番、この選択肢のカードはホープジャーというね、ここに希望が込められた瓶ということで、このカードで見ていきます。早速タロットカードを展開していきます。はい、ではこちらで見ていきます。カードの説明です。ジャスティス、ウィンターっていうのはソードなのでソードの7番、オータムはペンタクルなのでペンタクルの2番で、ソードのエース、こちら15番エゴっていうカードです。そしてこちらが10番運命の輪。このエゴっていうのは一般的には15番は悪魔なので悪魔のカードですね。そしてこれは自分の、しがらみとか執着を手放すっていうねカードです。燃やしていますね。この中には自分の渦めいている欲望とか、その不要なものですね。欲望って全部が不要なものではなくて、今のあなたに不要なものですね。もう十分肩になってしまっている欲望だったりとか、不要になっているもの、削ぎ落とすべきものをここで今燃やして浄化しているんですね。
はい、ということです。これがあなたが受け取る変化なので、手放しっていうのが3番さん大きなテーマかなと思います。何かを受け取るというよりは減らしていくってことです。何を減らすのか、自分の中の不要になったものとか、もうこれいいんじゃないって、もうこれは今あなたに必要じゃないよっていうものは浄化していきましょうっていうことで、だいぶ軽くなるっていうふうに言われていますね。そして決められなかったこととか、一人で頑張ってきたこと、そこに対してはきっちりと結果が出る。例えばあなたが頑張り続けてきて、そろそろ結果が欲しいなと思ってきたら、それは正当に評価されるだろうし、あなたが例えばですよ、もし適当にやっていたらそれなりの結果が返ってくる。頑張りに対しての結果が返ってくるので、今までどれだけあなたが頑張ってきましたかっていうことが結果として現れる変化、それが変化ですね。受け取る変化の2番目です。そしてここに運命の輪が入っているので、それを試されているような気もしますし、つまりは先ほどもお伝えした通り、あなたが、どれだけその頑張ったか、その頑張りの内容にもよりますよね。何をどのように頑張ったのかっていう細かいところまで今しっかりとチェックが入っている最中で、それに対する値するものがね、あなたが受け取るものです。それが2つ目だと思います。1つ目は不要なものを手放し浄化すること。2つ目が今までのあなたの行いが評価されること。頑張って積み重ねてきた努力っていうのは評価されますし、もしあなたがまあいいかっていうふうに終わらせていたものは、そこで評価されるものがないんじゃないかっていうね、そういう評価ですね。そうですね。はっきりとここは出るんじゃないかなと思います。そしてこれはとても幸運を表していますね。ペンタクルの2番です。決めて動いてやったこと、それはね、あなたが求めているものが手に入るような気がします。それが3番目です。なんか一人で頑張ってきて相方が欲しいなとか、あともう一人助けてくれる人がいたら嬉しいなとか、人生のパートナーかもしれませんし、運命的な出会いを果たすかもしれません。過去にとらわれない、執着しない、もう自分は次へ行くんだとか、自分が相談できる相手だったりとか、恋愛相手かもしれません。もう一人あなたのパートナーになるような人が見つかるような気がします。これが3つ目の変わることかな。1番目はここです。はい、手放し浄化し軽くなる。2番目は今までのあなたの行いに対しての判決評価が下されるということ、結果が出るってことですね。もう一つは一人じゃなくてみんながいるとか仲間がいるっていうふうに思えるようなことが訪れる。パートナーができるとか、お友達ができるとか、信頼できる相手が見つかるかもしれません。それが3つ目ですね。この3つの変化が訪れると思います。ではもう少し具体的に見ていこうと思います。そうですね。あなたが、これから大きく変わること、もう少し具体的にもらっていきましょう。補足としてノルマンをいくつか出して、あとはオラクルとかも出していきながら見ていこうと思います。何が不要なのかとか、何を手にするのかとか、ここを見ていきましょう。指輪です。3枚出していきます。子供です。手紙のカード、指輪、結婚、お約束事、子供、お子様、新しい始まり、幼い時の自分。手紙、何か通達する、通告がやってくる、何か取り決めが行われる、自分が言いたいことが伝わる。これらが共通ワードとして入ってきます。そして変化に乗っていくこと、自分で決めて動いて新しい始め、スタートを切っていくこと、あとはですね、モチベーションが高まっていくと思います。なので頑張りが認められるっていう可能性が高いんじゃないかなと思いました。あと注意ポイントとしては、やはり協力者を得るということですね。注意ポイントというか、これから変わることの中に、あなたに協力してくれる仲間やお友達、または恋愛相手やパートナーが見つかるので、その方と手を取り合って2人で始めていくことだったり、2人で歩み始めていく生活っていうのがこれから訪れてくると思います。今まで一人で頑張ってきたことが多かったんじゃないかなと思うんです。これを見ていて、例えば
別に一人でも寂しくないなとか、お友達と遊ぶ時間も好きだけど一人でいる時間も好きだし、一人で出かけることも全然苦じゃないっていうね、そんなに苦に思ってないし寂しいとも思ってないんだけど、パートナーが見つかってその方と一緒に仕事をするとか遊びに出歩くとか、その機会が増えることによって、人にも好きだけど誰かと一緒に喜びを分かち合ったり、お仕事してね結果を出すことも悪くないなっていうふうに思ったりとか、逆に助かったっていう気持ちになったりとか、そういうことも出てくると思います。その変化にうまく乗っていけると思いますね。人からの助けを得るとか、パートナーが見つかるとか、そうですね、それもあります。指輪のカードは信頼します、誓います、決して約束を破りません。子供のカードのメッセージは、その時きっとあなたは幼い子供のような眼差しで世界を見ている。手紙のカードからは、そこに書かれた文字たちはあなたが目を向けるのを待っているということで、文字からのヒントっていうのがやってくるかもしれません。あなたがそこにね目を向けてくれるのをこの文字たちは待っている、伝えたいことがあなたにあるっていうことですね。そしてその時きっとあなたは純粋な眼差しでこの新しい世界を見つめているだろう。ヒントを受け取ったあなたはね。そして信頼っていうワードが入ってきました。約束を破らない。例えばこれから先お仕事の契約が新しく契約をして物事が動いていくとか、ビジネスパートナーと一緒に仕事しますとか、あとはお友達と一緒に約束して出かけますとか、そういう機会が増えた時、人とのお約束はあなたは決して破らずに守り続けていく。そういうふうに自分の中でこの人とだったらやっていけるかもっていうふうに思えるような相手が見つかるような気がします。なんかね、約束を破る破らないじゃなくて、この人だったら信じたいとか、この人とだったら一緒に仕事やってみたいとか、なんかね、何か事業を起こすとか、この人と一緒に運命の流れに乗ってみたいっていうような、そういうふうに思えるような人とこれから出会うような気がします。もしくはもうすでに近くにいるんだったら、もう一度この人と一緒に改めてやってみたいとか、気持ち入れ替えて新生活スタートさせたいとか、今まで一緒にお付き合いしてきたけどこれからは結婚へ向けて生活していきたいとか、そのようなことなんじゃないかなと思います。指輪はね、結婚っていうのも表しているので、そうですね、恋愛相手がいてその人と一緒にっていう風に考えている方は新しい生活がスタートすると思います。子供のカードも入っているので、手紙は契約とかも表しているので、結婚、はい、結婚届っていう可能性もありますね。新しい家族を築く、家族という形になるとかっていう可能性もありますし、その家族とか恋愛相手に関わらず、これ全般的に見ていて、あなたがその信頼できるお相手とパートナー、お友達とかと一緒に物事をスタートさせるとか、自分が手放して浄化してより心がクリアになったところに新しい出会いが待っている。出会いっていうのは恋愛以外の出会いも含めてです。はい。そして自分が頑張ってきたこと、もう一人で頑張らなくてもいいんだっていうふうに思えるような助け舟のような存在だと思いますね。支えてくれる人。ではこれからどんなことが変わっていくのか、補足のカードも出しているので、これらを合わせながら見ていきましょう。ラッキーナンバーは1です。1のつく日時を参考にしてください。あとはオラクルから見ていきましょう。こちらはスイートアルケミーといって、直訳すれば甘い錬金術師なんですね。あとこちらのカードがスバディシュターナといって、仙骨を表すチャクラ、この部分ですね、仙骨を表すチャクラです。セークラルチャクラを表しています。このカードからもあなたが変わること、変化、どんな変化を迎えるのかっていうのを見ていきましょう。これから大きく変わること、それは自分の気持ちに素直に喜びに満ちた生き方へシフトしていくことです。これまでのあなたはいろんな場面で頑張ることや耐えることを選んできたかもしれません。つい自分よりも誰かを優先したり、こうすべきに従って動いたり、でもだからこそあなたの中にはたくさんの知恵と強さ、そして人を包み込む優しさが育まれてきました。そして今その頑張りのサイクルが終わり、新しい流れがやってこようとしています。それは感情に蓋をしない生き方です。
心から嬉しいこと、ワクワクすることをもっと大切にしていいのです。これからのあなたは本当に好きなことや本当に心が動くことを少しずつ日常の中に取り入れていくようになります。それは例えば気になっていた趣味を始めてみる、ちょっと贅沢なものを自分にプレゼントする、リビングで音楽に合わせて体を揺らす、お金の使い方を喜びで選んでいく。そんな小さな自分を喜ばせる選択があなたの内側の光をどんどん大きくしていきます。自分のために過ごす時間が増えるほど、あなた本来の想像力や魅力を思い出して人生をもっと自由に彩られるようになるでしょう。しかもその喜びはこれから長く続いてきます。このスイートアルケミー、甘い錬金術師というカードが過去の痛みや辛かった経験すらも新しいエネルギーに変えていきます。スイート、甘い、いわゆる自分にとって贅沢なとか喜びっていうことに、錬金術師っていうのは0から1にする、形のないものから形のあるものに変えていく人なので、あなたは喜びを作り出すことができるっていうカードです。そしてこちらの仙骨のチャクラが表す意味、こんな風に笑える日が来るなんて、そんな風に思える日ももうすぐそこまで来ています。今のあなたにはすでにその準備ができています。完璧じゃなくてもいい、うまくやらなくてもいい、あなたはそのままですでに魅力的で輝いています。これからは自分の感情をナビにして嬉しい、気持ちいい、大好き、そんな感覚にどんどん素直になっていってください。そこからあなたの人生はもっと色づいて、もっと自由に広がっていくでしょう。仙骨のチャクラっていうのは主に創造性、感情、そして喜びに関係しています。色としてはオレンジ色ですね。このバランスが取れている状態ってどうなるのかっていうと、感情の流れが自然で自分の感受性や創造性を表現しやすくなる。また人との関係や親密さを築く能力が高まるという効果があります。このセイクラルチャクラが高まっていきますので、喜びに満ち溢れているような未来、あなたが変化するところはここですね。なので今まで感情的に不安定になっていたりとか、創造性、新しい物事、喜びを生み出す力が低下していたかもしれません。それが変わって、ね、このセイクラルチャクラが弱まっていると、過剰な欲望や依存とか感情を抑圧する傾向が強くなるんですよ。それを燃やして浄化する、手放す、ね、不要になった今肩になっている欲望を燃やすんです。ここですね。そして真の喜びだけを自分のところに残すっていうことがうまくできるようになっていきます。このセイクラルチャクラっていうのが高める方法っていうのがいくつかあるんですね。例えばヨガで骨盤を開くポーズとか、水の流れを感じるような動きが効果的。お食事で言ったらオレンジ色の食べ物、オレンジや人参、マンゴーなどを積極的に取り入れること。そして自分の感情を素直に表現して、あまり溜め込まないように放出していくことを意識すると、このセイクラルチャクラが開花していきます。ぜひ高めるこのワークっていうのもやってみてください。そしてあとはこちらですね。この変化を受け入れたあなた、そしたらあなたはどう変化していくのかっていうのを見ていきましょう。変容したあなたです。これからのあなたは自分を丸ごと愛することを通して、もっと穏やかで温かい人になっていきます。つい強がってしまったり、うまく甘えられなかったり、そんな時誰よりもあなたが自分に優しくしてあげることがこれからとても大切になります。感情が揺らいだ時は温かいお茶を飲んだり、好きな音楽を聴いたりして、あなたの心を包み込むように過ごしてみてください。自分を大切にできるようになると、不思議と周りの人との関係も変わっていきます。愛し愛される喜びがこれからどんどん広がっていくでしょう。そしてこちらのカードですね。フォアスプリングのクイーンとアメジスト、ここに愛があるというカードです。なるほど。自分に自信が持てるようになる。そうですね。上品に輝いていく。才能が開花していく。よりね、
周りと仲良く明るくなっていく、そんな魅力的なあなたに変化していくっていうことと、愛があるっていうことで、やっぱりこれからのあなたは自分を丸ごと愛することを通じて、もっと穏やかで温かい人になっていきます。つい強がってしまったり、うまく甘えられなかったり、そんな時、誰よりもあなたが自分に優しくしてあげることが、これからとても大切になっていきます。感情が揺らいだ時は、温かいお茶を飲んだり、好きな音楽を聴いたりして、あなたの心を包み込むように過ごしてみてください。自分を大切にできるようになると、不思議と周りの人との関係も変わっていきます。愛し愛される喜びがこれからどんどん広がっていくでしょう。変容したあなたは、自分を愛し受け入れ、感情と上手に付き合える人に変わっていきます。その姿はとっても柔らかく、周りの人に癒しを与える存在となっていくでしょう。あなたがあなたを愛するとき、本当の奇跡が始まります。どんなあなたも丸ごと抱きしめて、それだけで愛はどんどん育まれていきます。自分の才能開花とか魅力開花につながるような出来事が訪れます。パッと明るくなる、この運命のカードも入ってきていますから、この運命をぜひゲットしていきましょう。チャンスですね。才能開花のチャンス。あとはパートナーですね。やはりここで出てくるキーワードとしては、恋愛だけではないですよ。ご縁をつないでくれるような人物が現れる予感。そして手放し、不要な感情を手放す。このセークラルチャクラでも出てきていましたよね。不要な欲望を手放すのだと。そうすればより一層あなたの魅力は明るく開いていくっていうのがね、出てきていました。これから変わること、あなた自身の魅力がより開花されることだっていうふうに3番さん出てきていました。もう1枚カードを出していこうと思います。こちら、選択肢のメッセージとともにオラクルと、あとタロットからもカードを出していこうと思います。自分の魅力が開花する。何か受け取るとかギフトをもらうのではなく、自分自身がより美しくなるのだと。救済というカードです。あなたが周りを導く存在となる。またあなた自身が、誰かから助けてもらうような、そういうこともあると思います。この人に助けてもらえてよかったとか、助けが欲しい時に助けの手が入るだったりとか、そうですね、やっぱりパートナーの存在、パートナーというのは何度もお伝えしますが、恋愛だけではなくて人とのご縁っていうことですね。はい、チャリオットのカードです。いいですね。なんか心が安定するっていうのが入ってきますね。救われること、また救うことによって自分の心が安定し、より自分が邁進しやすくなる。自分の夢、理想、望み、目標へ向かって進みやすくなっていくでしょう。恐れが手放されるのかもしれません。ここで自分のエゴというのは、もっとこうしなきゃ、頑張らなきゃとか強くならなきゃっていうのは、実は恐れから来るものだったのかもしれません。これらが手放されて、あなたが救いの手を受け、またはあなたが救いの手を差し伸ばし、パートナーと共に歩んでいく姿っていうのが見えています。そして選択肢のメッセージ、これはホープジャー、希望のジャーといって、希望を育てて、それを実現する力が強くなっていきますというメッセージです。これからのあなたは、願うだけじゃなく、小さな行動を積み重ねて叶える人になっていきます。こうなったらいいなと思ったことをちゃんと心に留めていきましょう。それを忘れずにいると、少しずつでも動けるあなたへと変わっていくでしょう。希望を持つだけではなくて、それを形にできるのはとてもすごいことです。変わったあなたは、自分の手で未来を作る人になっていきます。願いは信じて動いた分だけ近づいていきます。このね、心にあるこの願いね、この蓋を開けて解放させていきましょう。このセークラルチャクラも解放なんです。解放させると、この願いが形になっていきます。形にするとき、錬金術、形にするときがやってきています。より自分の魅力開花へ向けて、あなたは大きく変わる。これが3番さんの変わることです。今回のテーマは、これから大きく変わることについて見ていきました。
これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングはいかがだったでしょうか。これから大きく変わること、変容したあなたについて見ていきました。いかがだったでしょうか。3選択肢それぞれ何が変わっていくのかっていうのが、テーマが変わっていったと思います。今回はっきりと何が変わるのかっていうのを優先順位をつけさせていただいて、まずこれが変わるよ、そしたらこうなるよっていう風に順序をつけて話をさせていただきました。はい、ということで、もしご感想などよろしかったらコメント欄にてお書きになってください。コメントや高評価などがとっても励みになって次の動画制作へのモチベーションへつながっていきます。ぜひよろしくお願いします。では今回はこちらのフェアリータロットを使って共通メッセージをもらっていこうと思います。今のあなたに必要なメッセージということで共通でもらっていきます。今回1番はクリスタルの盾、そして2番は紙飛行機、そして3番がホーブジャーということで、どれをお選びいただいたでしょうか。どの絵もね、とてもポップなカラーで色鮮やかで可愛いなっていう風な絵柄ですね。なんかこうファンタジックなイメージです。では今回はこちらから1枚共通メッセージをもらっていきます。早速見ていきましょう。スターのカードです。未来を願ってください。見つめていきましょう。そして心を開いて、あなたにはその力があります。もう未来は動き始めています。あなたの希望へ向かって、そして幸せへ向かってあなたが今動き出していく時です。さあここであなたは自分の時間を夢、理想、目標のためへ向かって自分が動くために時間を使っていきましょう。その願いは変化し、そして実現へと向かっていきます。ぜひね、諦めずに自分がこうなりたい、こうしたいんだっていう夢、実現へ向けて動き出してみてください。まだ今は動きづらいんですっていう方は、それを願いを持ち続けるだけでもいいって、理想を思い描いてるだけでもいいんですって。そして動ける時、タイミングがやってきたら動いていきましょう。心の中でやっぱり動こうっていう風に決まったら、そしたら動くんですよって。一番大切なことは思い描くこと。自分が何を夢としているのか、どうなりたいのか、どんな自分になりたいのか、または誰とどうなりたいのかなどね、あなたがどんな生活を送りたいのかとか、それら全てがあなたの願いです。イメージしてみてください。あなたのそのなりたい自分像とか、どんな生活を送りたい、それは何に囲まれているのか、文字にして起こしてもいいし、色で例えてみてもいいし、言葉にして置き換えてみてもいいですよ。いろんなイメージを持ってください。それはどんな風にあなたの中で今駆け巡っていますか？文字ですか？色ですか？何でしょう？音楽でしょうか？それを胸に留めて、そしてピンときたメッセージを今はって思い出して、それをしばらくはね、胸の中に眠らせておいて、そうだ、私の夢は何色だとか、こんな言葉だったっていう風に思い出してみて、それに向かってどんな気持ちで取り組んでいきたいのかとか、あとは自分がその夢をどうしたい、もちろん叶えたいんだけど、じゃあ叶えるためにはどうしたらいいのかなっていう風にもう一度考え直すようなタイミングになるかもしれません。希望を表すスターのカードが出てきました。ぜひ自分がキラキラするようなことをやってみてください。願い、願望成就のために自分の喜び事を増やしていくこともいいと思います。これをぜひおすすめのメッセージとして取り入れてください。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ちらでした。